もしもし。お世話になります。ベンツの宍戸でございます。お世話になります。お世話になります。はい。今日大丈夫ですよ。そうですか。はい。じゃあこれからちょっとお伺いしますんで。はい。ないな、楽して高く売りたいな。